片倉小十郎景綱は、弘治3年、1557年、片倉景重の次男として生まれました。幼少の頃に両親を亡くし、20歳ほど年の離れた姉、片倉北に育てられます。北は文武両道に優れ、景綱は彼女によって武芸を仕込まれました。彼の母は、もともとは伊達氏に仕えた猛将、鬼庭義直に嫁いでいたのですが、男子に恵まれず離縁となり、片倉家に嫁いできました。その際に連れ子としてやってきたのが、伊布氏の北です。この姉の影響を受けて育った景綱は、勇敢で聡明な少年として成長していきました。北の再演ぶりは伊達家にも届いたようで、永禄10年、1567年に伊達政宗が生まれると、北は乳母として伊達家に入ります。彼女は結婚していないので、事実上の教育係としての採用でした。こうした縁もありましたが、景綱の聡明さを見抜いたのが、伊達家の宿老、遠藤元信でした。彼の推薦もあり、天正3年、1575年に景綱は、伊達政宗の小姓となり、そばに仕えることとなりました。何の後ろ盾もない自分たちを拾ってくれた伊達家には、特別な思いがあったのでしょう。景綱は政宗のために一生を捧げ、軍事はもちろん、外交、内政、生活、あらゆる面で伊達政宗をサポートしていきます。幼い頃に疱瘡にかかり、右目を失明してしまった政宗は、その要望を恥じて、とても内向的な少年だったと言われています。景綱は、そんな主を変えようと考え、なんとその右目をえぐったと言われています。ただしこの逸話は、政宗の頭蓋骨から創作であるという見方もあります。また、主のためなら自らが傷つくことも厭わない、景綱のこんなエピソードもあります。ある時、腹に出来物ができて治らず困っていた政宗は、これを焼き切ることを思いつき、処置を景綱に頼みました。しかし、麻酔もない時代、痛くないわけがありません。そこで景綱は、なんと鉄の棒を熱して自分の太ももに刺し、命に別状はないことを確認してから、政宗の腹に刺して出来物を焼き取ったといいます。政宗の出来物は50日ほどで完治しましたが、景綱の傷は70日ほどかかり、後遺症が残ってしまいました。また、忠義心の厚い景綱は、時に暴走してしまうこともありました。天正13年、1585年に、嫡男の片倉重長が生まれた際には、主君の伊達政宗よりも先に跡取りを得ることはできないと、実の子を殺害しようとします。これを知った政宗は大慌てで、どうか私に免じて助けてやってくれ、と手紙を送ったと言います。政宗に命を救われた片倉重長は、成長して2代目片倉小十郎重長となり、伊達政宗以下、忠宗、綱宗の伊達氏3代に仕え、片倉家の子孫たちは代々伊達家のために仕えました。この頃の伊達氏は、政宗の父、照宗が畠山氏に拉致され、政宗は苦渋の選択で父を殺さなければならなくなるなど、東北では苦戦続きでした。天正13年、1585年、佐竹氏との一鳥橋の戦いでは、伊達軍は大敗し、政宗も命の危機に瀕します。この時、景綱は政宗を逃がすため、政宗のふりをして敵を引きつけたといいます。しかし、景綱や伊達重真など、次世代の成長と台頭によって、伊達氏は拡大に転じていくことになります。景綱は、得意の交渉や調略などを駆使し、政宗の軍師的な役割を果たすことになります。ところが、伊達の快進撃も長くは続きませんでした。小田原征伐を開始した豊臣秀吉が、東北首相にも参陣を要求してきたのです。しかし、小田原の御北条氏と伊達家はもともと同盟関係にあり、秀吉に対して徹底抗戦を主張する
伊達重真らの反対があったため、政宗は対応に苦慮していました。景綱は辞流を読み、秀吉に味方するよう進言。夏のハエのようなもので、二度三度は退治できても、ハエは減らない。関白豊臣秀吉の勢いは、もはや止めることができない。それが分かっていて、今秀吉に敵対しても生き残る術はないと説得したと言われています。政宗はその進言に従い、急いで小田原に駆けつけますが、大幅な遅参となってしまいました。所領のいくらかの没収はありましたが、なんとか切腹の沙汰は逃れることとなりました。伊達家の外交交渉を担っていた景綱は、秀吉に謁見する機会が何度かあり、景綱の働きを高く評価した秀吉は、直臣に迎えたいとスカウトします。しかし景綱は、政宗への忠義を貫き、これを断りました。慶長5年、1600年に関ヶ原の戦いが起きると、伊達氏は東軍に属し、西軍となった上杉景勝と戦うこととなりました。しかし、北の関ヶ原と呼ばれた慶長出羽合戦においては、死力を尽くして戦ったのは最上義明くらいのもの。この状況を見た景綱は政宗に進言します。上杉と最上両軍を戦わせて疲弊させ、力を削ってはいかがでしょう。最上氏は伊達氏と親戚ですが、たびたびいがみ合いを繰り返してきた中、景綱の進言も一見もっともなんですが、最上家は政宗の母親の実家であり、この時母親は山形城にいるわけです。つまり主君に向かって、あなたの母親を犠牲にして領地をぶん乗りましょうというようなもの。さすがに政宗も景綱案を却下し、最上家に援軍を送ることに決めました。関ヶ原の戦い後、政宗が仙台藩主となると、景綱は一国一条例の例外として白石城1万3000石という破格の待遇を受けます。景綱は慶長19年1614年あたりから病に伏せるようになります。そのため大阪の陣は参加せず、代わりに嫡男の重長が参加しました。そしてこの重長が真田信繁の維持を保護することになります。元和元年1615年に景綱は59歳でこの世を去ります。彼の子孫は現在、政宗を祀る青葉神社の宮司を務めています。何百年を経てもなお、政宗との固い絆は続いているんですね。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。よろしければ高評価、チャンネル登録にクリックをお願いいたします。